五十肩です。まあ五十肩ってやらなくても肩こりとか汎用性は高いんで、肩関節を柔らかくするというイメージでこのように柔らかくなっていく中で肩こりをほぐす。肩こりは肩の関節のそういうタイプの肩こりの場合もこの技が一番有効です。座り方を変えてこうやってもできます。そうすると重心が変わるんで伸ばす筋肉が変わります。こうやっていろんな角度の筋肉をほぐしていきます。はい、フィルム1回切り替えてみて。フィルム切り替え。だからみたいに動画が長くなってアップロード大変やね。ああ、そうか。一回変えて。